これ一緒。久しぶり、おかえり。糖質ゼロ。シャンパンと何を買ってきたっけ、お酒？ビールとシャンパン。あ、そうだよね。あとでシャンパンも。辛いマッコリがあって、梅ガラさんに飲んでたよ。ポンクまで行かないと。銀座のお客さんに立て小屋があるのかなって、まとめ買いすると送ってくれるんだけど、そんな飲めないから、私の方に行った時にでも立て小屋かな。うんね。でもやっぱりさ、偉いのは、1年さ、ちゃんとしっかり続けてきたっていうのが、一番大変な時期、その1年次はやっぱり登録者がいるから応援します、頑張ってくださいとか、その前は一人で喧嘩っていうか、そう言ってたのが、やっぱりみんな続けられなくてことに挫折しちゃって1年続けるってすごいことだもん、うん、やればやろうと難しいのが編集、知りたいの、例えばこれでこういうこと、こっちか、こっちです、こっち、これがずっと続けるそうだよね、それうん、ありがとうありがとう、見える場所で、それもうほんと全部壊れたって、ちっちゃいければちっちゃいほど細かくなめっちゃ高い、走らせるやつ、あれ天気で知らなくて、100円みたいなおもちゃ買ってきたのって聞いてみて、100円じゃなくて一番高いで子供が遊ぶおもちゃじゃなくて大人が遊ぶ、レオはもう分かってないから、かわいいでよな、そのおもちゃが面白くなかったらピリ一緒にあればいいじゃん、ピリ英語勉強、みんなで英語勉強すると言ったから、みんな英語勉強嫌いだと思うよって言ったら、私とやったら面白いよって言って、もういいじゃんって、後でピリやって、요번에중국갔다오면서저에게라면을선물을해줬어요이런형식이다그리고제가일본でも結構즐거워요중국라면편기대해주세요 私는뭐카라이라면준비したんだけど그놈의오징어짬뽕맛있대죠오징어짬뽕짬뽕맛있겠다근데また네사인이꼬고싶은데미키카라라면가카라카라면가すごい辛いでしょ。そうだ、それも私があげるんだけど食べれるかな。もう、うん。プロの。何が入ってるの？今から見ます。え、これ何？そうです。この一個ずつ。これ一緒。味も様々が違う。一個ずつ全部違う？そう。入ってない。入ってないですか？うん。漢字が書いてる。私わからない漢字。あ、これこれ。うん。これが中。二人でデートとかするでしょ、デートとかするときうちも二人で話するんだけど、子供といるときは二人の話しないでしょ、しないしないでしょ、うちと一緒、もう子供の話しかしない、いやそうだよね、子供の教育の話と幼稚園とか保育園であった話を、こういう感じなんだよ、うんうん、よく考えると確かに話する内容は結婚する前よりあ、これ知ってる？この前うちのマンション嫌なことあったよ。自殺。ピザ？高いかな。絶対高いだと思う。そうじゃないとあの力で。熱が曲がって。そうそうそう、熱が曲がって。うちのパパが、で、運動、いつも7時ぐらいに行くんだけど、うちのパパが信号ちゃんと止まって信号待ちしてたの。そしたら、うちの、コン !1 分ぐらい時間間違えちゃったら、うちのパパにここで。おばした、うん。ははは。ティッシュ、ティッシュ。マルエツ、上。今歩いてるのか、朝7時。これが本当はこのサイズ。全然取りたい。すごいね。でか。何人分？これ8人。面白いね。今回中国に入った。じゃじゃじゃん。ここに氷を入れて、これ多分飲むんだけど、今ないの氷が、ごめんね、ちょっとずつ飲みましょう。これはネギキムチ、青唐辛子のキムチ、これは炒め。じゃあ自分で作ってるんですか？
そうそう、辛いバージョン、うん、ダメと食べるとすごく美味しい、うん、今日いっぱいチョコって置いてあるから後で食べて、美味しい。もうカロンさんもちょうどいい、そう、チョコの選手と全然違うでしょ、全然。これがリオンの気持ちを直接してみたの。腐っちゃうっていうか食べれなくなっちゃう。何個が違う？韓国の気持ちだと乳酸菌がすごく多いから1年も2年も3年も美味しく食べれるんだけど、日本の気持ちは調味料が多いからかな。食べ物を保存する容器の中に入れるとちょっと保存できる、うん、気持ちあるある。お菓子をなかったら温め気持ちも浅漬けの気持ちで作ったら絶対この味出ない。でも食べる？水か、これ食べたかった。水を入れて辛いに気になると。お酒強い子になると思う。あの辛さの美味しさもう分かってる。まだ来てるじゃん。一瞬で汗が出ちゃった。今見たら、ショコンがいっちゃん、頭こう、髪の毛引っ張ったんだけど、何も、チランプリしてる、いっちゃんは。うん。そんなお兄ちゃんいないよ。他のお兄ちゃんだったら殴られちゃったよ、ね、本当に。見てないところでいつもそういうことやったりもするから、うん、やり返しなくてよ、うん。もう、なんか、それも確か教えてあげないと。うん、私は、兄弟的には、あ、いいなと、お兄ちゃんすごく優しいね、とか思うかもしれないけど、もし幼稚園とか、学校入ったりとかすると。たまに気が悪いと友達にいきなりパンチして、いじめっ子になるタイプといじめられっ子になるタイプになっちゃってるから、どっちも心配といえばどっちも心配だけど、そういう時期親としてはどっち選択するって言ったらいじめた方がいい。そうだよね。ほんとこう、次は自分で食べれるぐらい取ってくださいね、うん、もう私は俺2回目、もう2回目これでお腹いっぱい、もうちょっと取る、で自分で食べ、自分で。これ美味しいから、私はどうも全部、多分全部食べると思う。私はこの半分はいける、4人前は。私食べたいけど、ちょっと悩んでくれ。こう、ここらいで食べると、多分100キロになるかもしれない。Bye.
でも強い子、うん、タキ来ないで。ダメでしょ。